どうした？すいません、脅かすつもりは。てめえ今までどこに行ってやがったんだボケ。まあいろいろ、とりあえず腹減ったんで帰ってきました。マジで迷い猫かよこいつ。ゆりゆりゆり、分かってんのかおら。痛いですって。いろいろ終わったら来てね、ご飯あるから。今食べたいっすね。その前に説教だろ。いって、あ、今お腹蹴った。お早く会いたいね。そんな、トール、やりすぎるなって言ったろ。そいつにはまだ聞きたいことがあるんだからな。この程度じゃ死なないっすよ。お前は加減が下手くそなんだよ。え？そうっすか。今まで大切にしてきたもの、これから大切にしていくもの、どちらも変わらずに守ることができる。じゃあ頼むわ。お前はそいつを事務所に運んで。トール！八重香ちゃん上手。そう？なんか変な感じだな。まさか光輝とお嬢が一緒に遊んでるところが見れるなんてよ。そうですね。